小さい頃から隅っこで遊ぶ目立たない子だった。運動も苦手だったし、学芸会では木の役で。だからだんだん一人で遊ぶようになっていった。本を読むのが大好きになっていった。図書室はいつしかマルの居場所となり、そこで読む本の中でいつも空想を膨らませていた。読み終わった時、ちょっぴり寂しかったけど、それでも本があれば大丈夫だと思った。その子は黒沢ルビー。マルの大切な友達。見たことない夢の人追いかけて、シャイニンの走り出すこの気持ち、まっすぐに勢いよく君を探してたよ。ちょっと待ってなんて無理、飛び出そう僕たちの中の勇気が騒いでる。いつもの世界が新しい扉を隠してるの、全部開けたいよ。ほら一緒にね、始めたいマイストーリー。青い空が待ってる、夢を抱きしめてジャンピングハイ、それだけで明日へと進める青春まっしぐら、始まった時のときめきずっと大事にね。夢を捕まえに行くよ、どんなことが起こるのかわからないのも楽しみさ。これでよし。それにしてもまさか本当に承認されるなんて。部員足りないのにね。理事長がいいって言うんだからいいんじゃないの？いいっていうかノリノリだったけどね。でもどうして理事長は私たちの肩を持ってくれるのかしら。スクールアイドルが好きなんじゃない？それだけじゃないと思うけど。とにかく入ろうよ。片付けて使えって言ってたけど、これ全文句言っても誰もやってくれないわよ。部？なんか書いてある。歌詞かな。どうしてここに？わからない。それにしてもやっぱり部室できてた。スクールアイドル部承認されたんだよ。よかったね。またライブ見られるんだ。こんにちは。花丸ちゃんとルビーちゃん。よくわかったね。へへん。こんにちは。かわいい。これ部室にあったんだけど、図書室の本じゃないかな。多分そうです。ありがとうございます。スクールアイドル部へようこそ。ちかちゃん結成したし部にもなったし、絶対悪いようにはしませんよ。二人が歌ったら絶対キラキラする。間違いない。でもオラ。オラ？いえ、マルそういうの苦手っていうか。ルビーも
チカちゃん、強引に迫ったらかわいそうだよ。そうよ。まだ入学したばかりの1年生なんだし。そうだよね。あはは、可愛いからつい。チカちゃん、そろそろ練習。あ、そっか。じゃあね。スクールアイドルか。やりたいんじゃないの？でもダイヤさんが？お姉ちゃん、昔はスクールアイドル好きだったんだけど一緒にミューズの真似して歌ったりしてたでも高校に入ってしばらく経った頃、片付けて。それ見たくない。そうなんだ。本当はね、ルビーも嫌いにならなきゃいけないんだけど。どうして？お姉ちゃんが見たくないっていうもの好きでいられないよ。それに花丸ちゃんは興味ないの？スクールアイドル。ないない。運動苦手だし、ほらオラとか言っちゃう時あるしじゃあルビーも平気。気持ちよかったね。ありがとうございました。またよろしくお願いします。やっぱりここはカナンの方が安心できるなってマリー。カナン、シャイニーどうしたのいきなり。スカウトに来たの。スカウト？休学が終わったらスコーアイドル始めるのよ。裏の星で。本気？でなければ戻ってこないよ。相変わらず頑固親父だね。ルビーは花代ちゃんかな。私は断然エリーチカ、生徒会長でスクールアイドル。クールですわ。ミューズか。オラには無理ずら。ズラ丸降臨。なんでここに？無理よ、さすがに。でもミューズも階段登って鍛えたって。でもこんなに長いなんて。こんなの毎日登ってたら体が持たないわ。スカカナンちゃん、もしかして上まで走っていったの？一応ね、日課だから。日課？チカたちこそどうしたの急に。鍛えなくっちゃって。ほらスクールアイドルで。ああ、そっか。ま、頑張りなよ。じゃあ店開けなきゃいけないから。息一つ切れてないなんて。上には上がいるってことだね。私たちも行くよスクールアイドルに。どうしてってやってみたいからだけど。ダメ？全然。ただ花丸ちゃん興味とかあんまりなさそうだったから。いや、ルビーちゃんと一緒に見ているうちにいいなって。だからルビーちゃんも一緒にやらない？ルビーもやってみたいんでしょ。それはそうだけど、人前とか苦手だし、
お姉ちゃんが嫌がると思うし。そっか。じゃあこうしない？体験入部？ラブライブサンシャイン。はい、よろしくお願いします。やったー、やったーこれでラブライブ優勝だよ。レジェンドだよ。ちかちゃん待って、体験入部だよ。要するに仮入部っていうかお試しってこと。それでいけそうだったら入るし、合わないって言うならやめるし。そうなの？いや、まあいろいろあって。もしかして生徒会長？はい。だからルビーちゃんとここに来たことは内密に。よっ、できた。ちかちゃん、人の話は聞こうね。じゃあとりあえず練習やってもらうのが一番ね。いろいろなスクールアイドルのブログを見て作ってみたの。曲作りは？それは別に時間を見つけてやるしかないわね。本物のスクールアイドルの練習。でも練習どこでやるの？中庭もグラウンドもいっぱいだね。部室もそこまで広くないし。砂浜じゃダメなの？移動の時間考えると練習場所はできたら学校内で確保したいわ。屋上はダメですか？屋上？ミューズはいつも屋上で練習してたって。そうか、屋上か。行ってみよう。うわー、すごい。富士山くっきり見えてる。でも日差しは強いかも。それがいいんだよ。太陽の光をいっぱい浴びて、海の空気を胸いっぱいに吸い込んで。あったかい。ほんとだ。気持ちいい空。花丸ちゃん？さあ始めようか。じゃあ行くよ。アクアサンシャイン。ワン、ツー、スリー、ホッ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 。できた。さすがルビーちゃん。できました、チカ先輩。あれ、ちかちゃんはやり直し。今日までって約束だったはずよ。思いつかなかったんだもん。何かあったんですか？新しい曲今作ってて。花丸ちゃんも何か思いついたら言ってね。はあ。これ一気に登ってるんですか？もちろん。いつも途中で休憩しちゃうんだけどね。でもライブで何曲も踊るには頂上まで駆け上がるスタミナが必要だし。じゃあミューズ目指してよーいった花丸ちゃん、やっぱりマルには。どうしたの？ちょっと息が切れちゃって先行っててください。無理しないでね。ルビーちゃん、一緒に行こう。ダメだよ。ルビーちゃんは走らなきゃ。花丸ちゃん？ルビーちゃんはもっと自分の気持ち大切にしなきゃ。自分に嘘ついて無理に人に合わせても辛いだけだよ。合わせてるわけじゃ。ルビーちゃんはスクールアイドルになりたいんでしょ？だったら
前に進まなきゃ。さあ行って。でもさあ。マルと一緒に図書室で過ごしてくれたその子はとても優しくてとても思いやりがあってでも気にしすぎな子。素晴らしい夢もキラキラした憧れも全部胸に閉じ込めてしまう子。その胸の扉を思い切り開いてあげたいとずっと思っていた。中に詰まっているいっぱいの光を世界の隅々まで照らせるようなその輝きを大空に放ってあげたかった。それがマルの夢だった。何ですの？こんなところに呼び出して。ルビーちゃんの話を、ルビーちゃんの気持ちを聞いてあげてください。ルビーの？そんなの分かってる。お姉ちゃん。ルビー？ダイヤさん、なんでここに？これはどういうことですの？それは違うんです。ルビーちゃんは。母さん。お姉ちゃん。ルビーね。よかったね。やっと希望が叶って。何の話ですの？よろしくお願いします。よろしくね。はい、頑張ります。そういえば国木田さんは？これでマルの話はおしまい。もう夢は叶ったからマルは本の世界に戻るの。大丈夫、一人でも。バイバイ。ルビーね。ルビーちゃん？ルビーね、花丸ちゃんのこと見てた。ルビーに気を使ってスクールアイドルやってるんじゃないかって、ルビーのために無理してるんじゃないかって心配だったから。でも練習の時も屋上にいた時もみんなで話してる時も花丸ちゃん嬉しそうだった。
れ見て思った。花丸ちゃん好きなんだって。ルビーと同じくらい好きなんだって。スクールアイドルが。マルが？まさか。じゃあなんでその本そんなに読んでたの？それはルビーね、花丸ちゃんと一緒にスクールアイドルできたらってずっと思ってた。一緒に頑張れたらって。それでもオラには無理ずら。体力ないし向いてないよ。そこに映ってるりんちゃんもね、自分はスクールアイドルに向いてないってずっと思ってたんだよ。でも好きだった。やってみたいと思った。最初はそれでいいと思うけど。ルビー、スクールアイドルがやりたい。花丸ちゃんと。マルにできるかな。私だってそうだよ。一番大切なのはできるかどうかじゃない、やりたいかどうかだよ。じゃあ行くよ。せーの。4999位。上に5000組もスクールアイドルがいるってこと？すごい数。さあカンニング行くぞらー。もっと何か探してどんどん外へ行くんだ。やってみたら意外とハッピー見つかるもんさ。悩みながら笑われながら負けない負けない泣いちゃうかもね。でもいいのさ、明日が見えてきた。夢を語る言葉より夢を語る歌にしよう。それならば今を伝えられる気がするから。夢を語る言葉から夢を語る歌が生まれるんだね。広がるこの想いは大好きなメロディーのつながりだよね。もう逃げないで進む時だよ。新しい場所へ Sing my song for my dream。 次回ヨハネ打点。